待ってたぜ、ヒーロー。お互いもう少し穏やかな心持ちだったらよかったんだけれどね。葵も椿もみんないなくなった。残ったのは私たち二人だけだ。最初からこうなる運命だったのかもしれないわね。決着をつけようぜ。ええ、お互い悔いのないように。オープニングイベントでライブ？ここ1ヶ月パフォーマンスの強化を目的にライブ重視の活動をしてきましたけど。その締めくくりですか？企画書？ライブするだけじゃないのか？今回はそれだけじゃないのよ。そこの施設の目玉である体験型ゲームをお客さんの前で私たち4人が先行体験する予定なの。え？マジで？いやー、ライブもそうだけど、そっちも楽しみになってきたな。そうだね。施設の目玉ってことは、普通のゲームとは全然違うだろうね。椿ちゃん？どうかしたの？その、体験型ゲームって何？椿はゲームとかそういうのやらないし、最新のガジェットとかも詳しくないので。例えば日本にいながら世界各地の観光を体験できるってことね。ダメだこれ、パンクしてら。まあ体験すれば問題ないさ。百聞は一見にしかずとも言うし。はい、了解しました。以上、ロンドでした。
ここは一体？これがゲームの世界？すごいわね。日本じゃないみたい。ヒーローが言ってたのはこういうことだったのね。って、あれ？みんなは？いつの間に？ねえ、誰かいないの？葵？ヒーロー？なぎさ？本当にいないの？ここにいるよ。あらあら、葵くんったら。ったく、しょうがねえな。みんなって、近くにいたならすぐに返事してよ。椿、もうゲームは始まってるんだぞ。ルール的に隠れるのが普通だろ。普段ゲームとかやらないから。まあだとしたらフェアじゃないかね、二人とも。分かってるって。チュートリアルってやつだな。まずは少しでもゲームに慣れてもらうためにみんなでフィールドを歩き回ってみましょうか。いいの？勝負があんまり一方的になりすぎるのはやってる方も見てる方もつまんないだろ。それに私らだってこのゲーム自体は初めてプレイするからな。そっか。まあそういうことだから、ほら行こうか。うん、ありがとうみんな。しかしこのゲーム作り込みえげつないな。思ってた以上にリアルだね。実は私の趣味を反映してもらったのよ。え、そうなの？仕事の演出相談はライブだけじゃなくてゲームの舞台の演出も込みだったのよ。なるほど。だから街の中心に時計塔が。ミステリー好きのヒーローらしいね。ミステリー？ああ、ここって霧の街なのね。そういうこと。チェックするのに先にゲームやったりしたの？ううん、ゲーム自体は初めてなの。演出のチェックは画像でだけよ。ならプレイ条件はほぼ同じなわけだ。そうね。だからちょっと感動してるの。街並みも素晴らしいし衣装だってね。そういえば衣装もかなり凝ってるわね。で、懐に何か入ってる？どうやらそれがお宝みたいだね。それ奪われたらゲームオーバーだぞ。うわ、見なかったことにして。はいはい。それにしてもこれだけフィールドが広いと4人じゃなかなか勝負がつかなさそうだね。確かに。正直迷子になりそうよね。言われてみれば椿ちゃんはゲーム自体に慣れてないし。そうだ、それならいい場所があるわ。いい場所？ええ、ついてきて。椿ちゃん、こっちよ。やっと追いついた。って、ここ、博物館？正解。ここなら、行動範囲が限定されるけれど、狭すぎるってこともないね。そう。そして、ほら、あれを見て。あれって、あたしらの石像？誰かのお宝が奪われると、奪われた人の石像が壊れるようにお願いしてあるわ。なんでわざわざ。趣味がいいんだか悪いんだか。まあ、決戦場としては、いろいろとうってつけなんじゃないかな。決戦？ゲームの世界とはいえ、
こうして私たちが対決するのは初めてね。そういえばそうね。いつもは椿や葵が主役だけど、ゲームの中じゃ私が主役だぜ。気合十分って感じだね。お手柔らかに頼むよ。おいおい、そんなこと言って出し抜くつもりじゃないだろうな。ふん、さてね。とにかくだ、そろそろ勝負を始めようか。え、ちょっと、早く隠れるよ椿。ここからはお互い敵同士なんだからな。あ、そうよ。とりあえず私も動かないと。まずはここにいれば一安心よね。誰の気配もないし、とにかく何もわからない、何もできないまま退場は尺よね。ゲームに少しでも慣れるために何ができるのか考えないと。ってそうだ、変装スキル。司会者の人が言ってたけど重要そうよね。出たとこ勝負で使うよりも先に使って使用感とか試しておいた方がいいかも。変装スキルを使うには、あ、空中に文字が。よくわからないけど使用する。これで変装できたはずだけど、ってこの服はまさか私葵になってる。ちょっと嘘。解除。びっくりした。葵になっちゃうなんて。まあ使い方は分かったんだけど、これでどうすればいいのよ。所持品に武器はなしとなると、だ、戦略的にはその辺りに設置されてあるオブジェクトを使うのが賢いか。ルールでは禁止されてなかったし、策もなしにただ変装して近づくのは危険だ。いかに相手を油断させて近づくか、それが問題だな。渚はゲーム慣れしているし、ヒーローはそもそも切れ者だからな。こういう時の適応力は侮れないとなると、おのずと狙いは定まるんだけれども、何か大人げない気もするし、かといって手加減しすぎるのも本人の機嫌を損ねそうではあるし。背後から足音？やけに大胆だ。まさか渚？そこにいるのは誰かな？待って、私は葵。椿、どうしてそんな無防備で。ごめんなさい、でも私一人だとやっぱり不安で。それにみんなと対決するなんてちょっと怖くって。そっか。でもね椿、これはただのゲームだから。別に本当に争うわけじゃないから、そんなに怖がらなくても大丈夫だよ。でも葵。椿。よーし、狙い通り。葵、残念だけど目の前の椿は偽物だぜ。椿の姿で塩らしくすれば釣れると思ったけど、こんなにうまくいくなんてな。ほんと葵は椿に弱いな。あとは下手打たないように隙を伺って、サクッとお宝を奪えばおしまいって感じだな。ひっ、詩的に言えばジージーって感じ。いや、ちょっと待てよ。葵のや
ってば、椿じゃあるまいし、お宝を素直に懐に入れたまんまとは限らないな。だからって、お宝は、なんて聞けないし。どうしよっかな。あんまのんびりしてると、ヒールも動いてくるよな。っていうか、本物の椿とばったり、なんて展開もありえるし。よし、考えすぎもよくないな。ここは一気に攻めるぜ。ねえ、葵？ん？なんだい？葵は、どこにお宝を？ストップ！葵、騙されないで！それは偽物よ！椿が、二人？あなた、ヒールなの？それとも渚？うん、この際どっちでもいいわ。私の姿で、葵に何するつもり？やっべー、さあ、最悪の展開だ。どうにかしてごまかさないと。これは参ったな。葵、その私は偽物よ。偽物はそっちでしょ？違う！私が本物！葵、これは罠よ！私のことを信じて！困ったな。分かっていたことだけれど、実際に変装されると見破るのは難しいね。というか、これ、両方が変装している可能性もあるのか。だとしたら、なぎさもヒーローも大胆だな。どうしたものか。ねえ、葵！葵にはわかるわよね。わからないの？あははは、まずは落ち着こうか。私は落ち着いてるわよ！怪しいわね。そんなに大声出すなんて。あ、葵、考えてみてよ。こんなヒステリックなのが本物なわけないでしょ？ヒステリック？感受性が豊かってことだし、椿らしくていいと思うよ。アンにヒステリックだって言ってない？そういうわけじゃないんだけど。あ、そうだ。本物と偽物を見分ける、いい方法があるよ。え？そうなの？なんだ？そんな妙案があるみたいな言い方して。自分と椿とのことで、本物の椿しか答えられない質問をすればいいんだよ。本物の私しか？そう。椿と自分が出会った場所と、その時に歌っていた曲名を答えてもらうのさ。ああ、そういうことね。確かに、それなら判別できるわね。歌ってたのはプレイヤーだよな。初めて会ったのは、教会だったか？いや、それは4人が初めて揃った時だろ。いやいや、あの時葵が迷わず教会に向かったし。って、まずいぞ！バレたら2人に狙われかねないっての。急に静かになったじゃない。別に、そんなことないけど。それじゃあ、葵？うん、そうだね。歌った曲から、一斉に答えてもらうよ。せーの。こうなったら。ひどい。え？葵なら、本物の私を見抜いてくれるって、そう思ってたのに、試されるなんて。あ、
いや、そんな傷つけるつもりじゃ。ちょっと、泣くのは卑怯よ。そもそも私はこんなことで泣かないし、葵のこと信じてたのに、こんなのってないわ。もう知らない。さようなら。待ってよ、椿。葵、どこ行くのよ。行っちゃった。っていうか、もしかしてだけど、旗から見た私と葵ってあんな感じなの？いい感じに場が乱れてきたわね。見失ったか。椿、どこに行ったんだ？いや、ちょっと待てよ。さっき走り去ったのは本物の椿だったのか？涙に焦ってしまったけれど、椿の性格的に人前で簡単に泣くとは。しっかりしろ。これはゲームだ。必要以上に焦る必要はないぞ。それに、たとえ相手が椿だろうと、今は勝ちを争うライバルなんだ。葵、やっと追いついた。椿。もう、急に偽物を追いかけるんだから。ねえ、君は本物の椿なのかい？だから、そう言ってるじゃない。どうして疑うの？追いかけた椿は見失ってるし、あの場に残した椿からも目を離してるからね。今の君が本物だとは限らない。そんな、こんなのもう嫌よ。葵と疑り合うなんて耐えられないわ。だけど、これはそういうゲームだからね。わかった。なら、私はこのゲームを降りるわ。え？この探検で胸を突き刺してね。の、武器？そんなバカな。いや、そんなことよりも。バカな真似はやめるんだ。ゲームオーバーの条件は宝物を奪われること。そんなことをしたって勝負から降りられるわけじゃない。説明されてなかっただけかもしれないじゃない。だからってやめるんだ、椿。葵、手を離して。自分が間違っていったよ。たとえゲームだとしても。だ、椿が傷つくところは見たくない。だから、その探検から手を。椿？そう言ってくれると思っていたわ、葵くんならね。え？というわけで、宝石ゲットね。あなたは優しすぎるのよ。なぎさちゃんにもそこを突かれてたし、次からはもっと警戒しないとね。つまり？葵くんはゲームオーバーってこと。おいおい、今の音って。ああ、石像だ！って、これ、葵の？ゲームオーバーになったのか？椿がやったのか？いや、まさか。私が巻いた後に一体何が。今の音、何なの？ロビーの方から聞こえてきたけど、葵と私の偽物が争ってるのかしら。いや、罠の可能性もあるのよね。というか、
そもそも葵ってば、あんなソナキに騙されるなんて。人が良すぎるのよ、まったく。面目ない。あ、葵、一体どこまで追いかけてたのよ。それこそあちこちって感じかな。結果、骨折り損、偽物だったよ。だから言ったでしょ。まあ、分かったならいいわ。そう言ってくれると助かるよ。だけど、椿を悲しませたことには間違いないし。葵？だから、そのお詫びとして、ゲーム終了まで椿のこと守り通してみせるよ。あ、葵、ちょっと近くない？それに私たちは敵同士だって葵が。心配しないで、私のことを信じて。待って。どうしたの？くっついていた方が守りやすいのに。あなた、本物の葵じゃないわね。何を言ってるの？もう疑り合うのはやめよう。私、ゲームには疎いけど、葵のことならわかるわ。あなた、別人ね。土壇場で冴えてるわね、椿ちゃん。その喋り方、ヒーロー？正解。葵くんは最後の最後まで見破れなかったのに、さすがね。最後って？一番手強い相手を最初に退場させるのもバトルロイヤルの戦略の一つよ。葵くんは慎重だし、賢いし、心理戦も強い。だから最初からずーっと狙ってたの。それで次は私ってこと？けど、仕留め損ねたのは残念だったわね。葵くんの姿を借りれば騙しきれると思ってたのに。私を甘く見すぎたわね。で、どうするの？そうね、ここは一旦引くのが定石だと思うんだけれど、これはゲームだから。え？こうして間合いに入れば、あっという間にお宝が奪えるの。え？あ、あれ？その宝石、私の？普段ゲームをしない椿ちゃんには悪いけど、これって簡単な基本操作なのよ。それと、隠し場所は変えておくべきだったわね。そんな。ごめんね、椿ちゃん。はい、おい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 、やばい、分かってたことだけど、ヒーローは敵に回したらダメなやつだろ。そのやつと一騎打ちなんてマジかよ。とりあえずあの場から退散してきたけど、はぁ、どうすっかな。ヒーローとやり合うには作戦立てないとな。じゃないとこっちに勝ち目なんてねえぞ。で、当たり前だけど椿の石像も壊れてるな。となると私とヒーローの一騎打ちか。生半可な作戦じゃダメだろうな。どこかに隠れるって言っても動かないでいたらすぐに見つかりそうだし、何より隠れてるだけじゃ私の負けは確定だ。最悪ヒーローを倒せずとも葵や椿のお宝をかすめないと。だけど相手はヒーローだ。いつも見守ってくれる存在だけど、それだけじゃない。仕草や癖、考え方まで知り尽くしてる。だから行動パターンは簡単に読まれちまう。くぅ！ゲームの腕前ならいざ知らず、頭を使った勝負でヒーローに勝てる気がしない。げっ、足音！隠れろ。ここにはいないか。
来た形跡は。ダメね。さすがにそこまではわからないわ。とりあえず、館内を隅々まで捜索しようかしら。と、そうだ。葵くんの時に使った探検、椿ちゃんの時にも使おうと思ってたけど、無駄に持ち歩く必要はないわね。おお、いったか。へえ、めちゃくちゃ焦った。しかしこのままここにいるのって危ないよな。だったら博物館から出るのもありか。ルール的には問題ないわけだし。てかそんなことよりもヒーローが捨ててった。お、あった。断金ってこれか。ヒーローだけ最初から所持品を持ってたってことはないだろうし、これここの展示品かな。ってあれ、これなんか変だな。妙に軽いような。うわっ、なんだ。触った途端断剣が木片に。どういうことだ。こんなスキルあったか。いや、ないよな。黄色のやつ、一体どうやって木片を探検に。木片を探検に変えた。まさかこれって変装スキル使ってるのか。おいおい、裏技かよ。黄色、このこと最初から知ってたのか。危なかったぜ、これを知らなかったら。いや待てよ、この裏技うまくいったらヒーロー攻略する鍵になるかもしれないぞ。全然見つからないわね。やけに静かというか。一対一ともなれば、さすがの渚ちゃんも慎重にならざるを得ないって感じかしら。まあこの状況で唯一の武器である変装スキルを有効に使うにはコツがいるし、それに気がついてない限り渚ちゃんからは攻めにくいわよね。って、あら？外に続くドアが開いてる？ということは外に逃げた？面白いわね。先に外に出れば追いかける私の動きをどこからか監視することが可能だものね。となればこの状況を最大限に生かすために街を一望できる場所を探すはず。それならあそこしかないわね。やっと来たか。私が来ること分かってたのね。私の考えることとか行動パターンなんてお見通しって感じじゃないのか。だといいんだけれど。というか隠れずに待ち構えていたってことは覚悟ができてるってことよね。まあな。ってことでヒーロー、改めて待ってたぜヒーロー。お互いもう少し穏やかな心持ちだったらよかったんだけれどね。葵も椿もみんないなくなった。残ったのは私たち二人だけだ。最初からこうなる運命だったのかもしれないわね。決着をつけようぜ。ええ、お互い悔いのないように。鐘が鳴ったということはそろそろゲーム終了の時間ね。心配すんなって、すぐに終わらせるぜ。賞賛ありって感じかしら。そうだとしたら最後は渚ちゃんの好きな駆け引きなしの真っ向勝負で勝ってみせるわ。その方がイベントも盛り上がるでしょ。
よく言うぜ。最初からそのつもりだったんだろ。じゃなかったらのこのこと私の前に出てくるはずないからな。けどヒーローは演出家だからな。ゲームが一番盛り上がる選択をすると思ったんだ。あら、なぎさちゃんこそ私の考えてることをお見通しじゃない。それこそだといいんだけれど。だってヒーローはいつだって1枚も2枚も上手だからな。けど今回は私がその上を行くぜ。無策でヒーローを待ってたわけじゃないからな。どうするの？それはな、こうするんだよ。これはヒーローが使ってた裏技、私も遠慮なく使わせてもらったぞ。裏技？さあヒーロー、どれが本物か見破れるか。これはさすがに。だったら椿ちゃんの時みたいに一気に捕まえた。って、何これ、瓦礫？こんなものをどこで。あ、石像のかけら。残念だったなヒーロー、探検を捨てていったのが運の尽きだぜ。あれがなけりゃ私はこの作戦を思いつかなかったんだからな。そして本物の私はここだ。う、後ろ、いつの間に。って、あー、私の宝石が奪った。よっしゃ、これで私の勝ちだ。なぎさちゃんに一杯食わされちゃった。ふふん、私も底知れないってこと。ちょっとは見直したか。そうね。で、そうだ、一つ聞かせてくれ。このゲームやるの初めてって言ってたけど、なんであんな裏技知ってたんだ？裏技って？ああ、物に変装スキルを使えることね。まあ、なんでって言われてもゲームの説明書を読んだとしか。説明書？そんなのあったの？ヒーローだけずるくないか。まさきさんに渡された企画書の最後にしっかり添付してあったわよ。え、そうだったの？そうだね。確かにそれっぽいのはあったわね。私はよくわからなかったけど。まあまあ、結果オーライってやつだろ。っていうか表彰されるみたいだから、じゃあな。逃げたわね。はあ、今後は企画書を読むように言っておかないと。それにしても葵くんも椿ちゃんもごめんね。ゲームとはいえ騙すようなことしちゃって。いや、気にしてないよ。しかし最後は真っ向勝負を挑むとはね。言ったでしょ、盛り上げるため。演出よ演出。窮地に立たされた人間が逆転勝ちをする。観客はエンタメにそういうドラマを求めるのよ。つまり最初から渚に負けることまで計算して立ち回っていたってこと？ちょっと待って、もしかして探検を捨てていったのも。さあどうかしらね。ほら、楽屋に戻りましょう。ねえ葵、私たち
最初から勝ち目はなかったんじゃないの？そうかもね。やっぱり黄色にはかなわないな。